ピオキングです。今日はですね、みんなでバトルやっていきますか。あのキノピオ見たことあるよ。凌介スナイプ、きっと知り合いだね。そうでもなかったいや、速攻難しそうなステージだね。走っていったら多分大丈夫とは思うんですけど。なるほど、ここは何どけ勝った、これはもう勝ったよ。ゆっくり行こう。オッケーオッケーオッケー。で、ここでうわブロックで隠そうと思ったんですけどね邪魔くせえでしょ幸先いいね。初めて一発目から勝てるなんて今日はなかなか調子がいいかもしんない。うわ赤タイルね、6300は強すぎ。まあでもそんなのにビビってないよね、キノピコ。お、余裕じゃんか。さすが6000台余裕だね。じゃあ、うわあのクリボ、いや、せめてあのピンクには勝とう。な、ピンクには勝ちましょう。そして6300台を超える力を僕は持ってるっていうことを証明してみせましょう。うまくないですか、今日うまくないですかたまには誰か持っていきたいよね。今マリオ持っていかしてくんねえか。これ山だったらさ、先にさ、あのクリボーとかいる時あるじゃん、登る時に。あれマジ危険だよね。なんでこのクリボーとかに気をつけながらで、ほっほい、うまい。これは勝てるチャンスあるよ。それじゃあね、早めに進もう。ここはカバキックでいきます。ほっ、アイテム取っていく。よし、プロペラ熱いね。うわ追いつかれる、やべえ、プロペラ取ってる今なかったね。大丈夫、ここ行けます。じゃあ、いや待って、当たってる途中に、当たってる途中だったでしょ当たってる途中に抜くのはずるいよ。うわ、しかもプロペラ持ってるし、まだ抜けるか、これは抜けるのか、どうだろう。じゃあここ進めていきます。もうゴールっぽいね。いや、まだワンチャル、くらえさて、あのキノピオ何者か私知っています。挨拶してくれた、待って待って、キノピオ、コーダさん、コーダさん優しい、コーダさん優しい、ちょっとコーダさんせめて私ゴール、わあコーダさんいえ、ありがとうございますいや、まさかですね、あんな大物のですね、あのマリオメーカーの実況者高田さんがですね、僕に挨拶をしてくれるなんて思いもしませんでしたね。しかもまたいるし絶対勝ちたいね、応援してて。今高田さんのファンの方もいるでしょきっと。でも僕を応援してて、今は僕のチャンネルだからね。よし、たまに高田さん申し訳ないけど呼び捨てにしてしまったら申し訳ないです高田ってこのバトル中に言ってしまったら申し訳ない。いや勝つよ、ほっ、ここは1の3でしょ、大丈夫、勝てるはず、僕は勝てるはず、やったさっき待ってくれてたんですけど、あんなにね追い詰められた、待つことはできないですよね。されるかもしれん負けても0とマイナス2、どういうことだろうね。きっと多分みんなでゴールできるっていう感じのバトリオコースだと思うんですよね。マリオなんで行きました、ありがとうみんな。さあ上に上がっていく系ですか。しかもこのマリオのスキン、通常マリオのスキンなかなか得意だよ。ほっ、よし右違うんだって、違うんだって、こっから勝つ、こっから勝てば文句ないでしょみんな、そうでしょ。じゃあ、あ負けてもマイナス2だって。じゃあ僕ゴールしなかったらマイナス2じゃん。あ、待って、これ熱くない、これ熱いよブロックに変わるの忘れてた。うわ、いい感じのステージだね。こういうスーパーマリオワールド 3D だったっけ、 3D じゃねえ、こういうスーパーマリオワールドだったっけ、いや違うアイテム取っていこう。これ左か右アイテムだったんでしょう確か、これ。オッケー、いいところにキノコが出てきてくれたね。狙ってるなこいつ、狙ってるでしょ、わざわざ狙いに来てんのか。ちょっと、あのキノピオ危険だね、あのキノピオマジで危険、やり返そうね、ここでやり返します。うーら、キノピオ危な、キノピオなんか一人でやられました、あとはキノピオだけ
これ生き返るかな。そろそろ生き返りそうなんだよなこの亀。じゃあ投げます。キノピオに当たって。このまま右じゃないの。ほら熱い熱いよ。勝った。これ絶対勝ったよ。一旦この亀の甲羅はあの防御として持っていきます。もし誰か来たっけ。うわ近道知ってる。この子近道知ってるよ。熱い。まだ勝てるチャンスある。おい大丈夫。まだ勝てる。いや悔しい。もうなんかさ昔に比べてさミンバとか下手くそになってるんだけど。いやマジでどんどんレートが下がってきてるんだよね。まあレートとかぶっちゃけどうでもいいんだよね。さあここはまずあのトゲコンボの上に乗っていこっか。こうそして上に乗っていく。こう今ジャンプできなかった。大丈夫。ここは気をつけながら行こう。きっちり気をつけていこう。多分あのマリオ急いでるからね。やられるきっと。ほっよしほらやられてるでしょ。大丈夫。マジでゆっくり行こう。そろそろあの勝ってるところをみんなに見せないとまずい気がするんだよね。でここできっちり鍵を取って入っていくと思うでしょ。でも僕は入っていかないんだよね。なんだってなんだってじゃねえ。なんでだって。きっとこっちにゴールがあると思うから。うわ待ってルイージ早いね。ちょっとここで僕も急ぎ足で行きますね。頼む。ゴールあって。このままもうゴールでいいから。何もないでいいから。よしこれは大丈夫。やったいたって言ったら申し訳ないんですけどいましたね。ボスラッシュ。これは協力プレイが試される時だね。ほらほらマジで来てるんだよね。こうたさん優しすぎない。こんな僕みたいなねえこんななんていうのもう弱小チャンネルを応援してくれて、まあ、別に応援してねえけど応援はしてないんですけど知ってくれて本当にありがたいと思うんですよ。ルイージ邪魔すんだってお前。それはね最近ですねビオキングさんって巻き舌できるんですかって来たんですよね。僕ね実は巻き舌めちゃくちゃ得意でね。っていうやつもうこれいつまででも続けられるねって思うんですけど、うん、みんなできる人いる？男の人は僕ねできるんじゃないかなってね思うんですけどどうなんだろうね。女の人ってあんまできないのかな。はい大丈夫。幸田さんここは協力していこう。であのルイージに負けないようにしていきましょう。でも勝利は譲りませんよ僕。右上オリア来た。ここでヒップドロップのドアに入る。来たどこ右右ってこれはアイテムそろそろ欲しいんだけどな。うわここでクッパナイスファイヤー。クッパはここで倒す。誰よし。うわ幸田さんじゃねえか。まだダメ。オッケー。ここはぜひ勝ちたいところであります。おここで泣いたやった勝ったんじゃないの。ほらほらほら来ました。マリオはやったー。で今度はみんなでゴールできたら、ね、また幸田さん置いてけぼりするところでしたね。えまたいんの。幸田さん持ってってくれないかな。むしろ僕が持っていく。幸田さん任せてください。僕に人生預けてください。僕に来たでしょ。これは幸田さんの勝ちでしょ。やったね。これは僕いい仕事をしたんじゃないんですかね。でもみんな忘れてない、僕これでも負けるつもりないからね。別に勝ちを譲ったわけじゃないんだよね。おっなるほど。上の方でさあの鍵を取らないといけないんじゃない。ちゅうことはよこのクッパを多分倒さなきゃいけないと思うんだよね。マリうわどうしよう。あいつを倒すのはちょっと骨が折れるな。なんか抜け道ありそうじゃない。ちょっとどっかあるんじゃないの。このまま右に走っていけばなんかある。そう信じよう。でこのままこう。ほらほらあるよきっと。やったあの幸田さんにめちゃくちゃ勝ってるんですけど接待されてるんですかね僕。もうこうなりゃとことんやりましょう。次も待ってますよ。来ました。もうカットなしでいきます幸田さんとの勝負。さてまた今回幸田さんですね。幸田さんが僕を持ってくれている
次はどうですか。ありがとうございます。高田さんに信じましょう。まさかのこんな大物実況者に連れて行かれる日が来るとは思いもよりませんでした。ただ最後にこれは一人しかゴールできないパターン、どうします。高田さん、ここは僕に譲るのか、後輩の僕に譲るのか、それとも行きます先に持ってください、持って、高田さん僕を持ってて、いや鍵が必要っていうことか。この子を倒せば鍵を手に入れれるパターンなんかな、どうなんでしょう。高田さんお願いします、倒してもらっていいですか倒してもらっていいですか。鍵手に入れ、頼む、危ない。鍵は手に入るんですか。先にどうぞ行ってくださいどうなんだろう、ゴール、いや待って、違うの、行ってくれ、行ってくださいよ、行け、おらありがとうございます行け、おらとか言ってしまって申し訳ありませんちょっと小野さん当たりすぎじゃねめっちゃ当たってるよね、大丈夫。お、靴を履いたままゴールだね。さて今回このコース靴を履いたままゴールって書いてるんですよね。この下に靴がある、そういう感じでしょ。あ、ジャンプしてね、肩なるほど、ここでデカキノコになっていって、どっかで靴がある。でもね、多分このピンクコインいるんじゃないかな、多分そんな感じでしょ。一旦このまま渡っていこうか。よし来た、うまい、なるほど、ルイージそこで手に入れてんの。待って、ここ、ここあるよ。いや、ダメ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 な、ルイージだったか、高田さん気づかなかった。っていうか今更だけど言っていい、本物なの、あの人本物だと私信じたいんですけど。確か最近さ、高田さんトロールコース作ってたよね。そのトロールの職人情報かなんか見ればわかるはずだよね。これで最後のバトルにしようかな、そろそろ。なんかキノピオが、キノピオじゃねえ、キノピコが運んでってくれると思ったんだけど、これで勝って終わります。うまい、よし、ここで土管をすり抜けていく。ちょっとラグいけど、このまま右、やられろ、よっしゃ、ナイス亀吉。うわ、投げればよかった、ここで、わっ、よし、いや大丈夫、いけるよ、ほい、ちゃっ、うまい、味方につけました、亀の甲羅を味方につける男、亀キングいや負けた、惜しいな、これなかなかうまい勝負だったと思ったんだけどな。キノピオ大好きくん、ありがとう、僕キノピオだね。キノピオが大好きってことはキノピオに何もしないよね。マリーマリー、キノピオだよ僕投げやがったあのマリー投げやがったよ。キノピオ大好きは嘘でしょきっと。うわ、夜ステージか、夜ステージ結構遅いな。これはアイテムしっかり取っていこうか。僕ね、アイテム取ってった方がね勝てる気がするんだよね。なんかね、いつもやられる、なんか敵にやられる感じがねすごいからね。このまま走っていきます、なるべくジャンプしないように行こう。マリオは先に行ってんのか。いや、マリオ先に行ってる。で、ここでジャンプさっきジャンプしてないって言ってたんですけど、なるべくジャンプしないように行こう。ここで邪魔くせえ、あのイカよし、このまま走っていきます、ほっ。で、ここも走る、よし、抜けるかな、マリオ大丈夫、これ一回邪魔くせえ、あ、マリオ見えたよ、もうちょっと、もうちょっとで追いつく、ほっ。待って、ルイージ違うんだって、ルイージルイージ待って、うわ、いや、まだゴールはないはず、まだだいぶね先なはず。ここ一回さ、土管入ってるでしょ、だからまだねゴールは先なはずなんだよね。ここは意味ないっていうことが分かった、マリオが出てきたから。ナイスマリオッケー、じゃあ、あのルイージは違うところ一人で行ってんだね。それじゃあこのキノコのとこ入っていこう、よし。で、ここでジャンプ、いや大丈夫、よし、うえー、抜けるか、これは抜いたよ。うわ、ルイージ行ってる、ルイージ行ってるよ、まずい、これはまずいんじゃないの、うわ落ちると思ったけど、あ、
これは面白そうだね。風船レースだね、きっと。ここで勝って終わろう。こっから下に行けって感じか。そしてもう始まってんの？もう始まってるっぽいね。よっしゃ、いいとこ見せよう。でここで下パックンチョに当たらないようにしよう。この名前覚えましたよ。僕ピーパックンって言うんでしょ。知ってますよ確か前回だったっけ、前回か前々回か分かんないんですけど、そこら辺のスピードランした時にさ、ティーパックンを全て倒してからゴールってやった。ナイススター取れてね今のスターないのはもったいないな。スターないで勝てるのか。ここは戻る時間が惜しいんでね、このまま行きますけど。いや待って、これとやっぱ取っていこう。やった取れてね絶対もう負けでしょこれ。絶対スター取った人の勝ちでしょ。今取れたらよかったんだけど。あ、中間あるね。これは熱いよ。マリオ邪魔しないで。お兄ちゃんうるせえいつも思うんですけど、僕うるさいなって思います。あ、これ下からでいいのかな。これファイヤー取ったらいけなかったんじゃないの。ほら、これは靴を履くと見せかけてこっちが正解でしょ。きっとそう。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。